生香るこの季節を、神奈川地域の自然は見事に色づいてくれました。その胸高鳴る自然たちと同じ色に染められた私たち神奈川太鼓台須崎は、地域の皆様に本当に支えられ、おかげさまで今年も無事に運行しております。その皆様への感謝と、生まれ育った町の五穀豊穣のために、堂々と勇ましく柿府一同一丸となった差し上げをお越しいただいた皆様に見ていただきたいと思います。面取町和太一太鼓台、屋号は鳳凰です。高木縫氏の作品である86年前の高欄幕を4代目高木縫氏に修復していただきました。高欄のデザインは天野玉取伝説です。今どんでんどんと鳴り響いている4尺の大太鼓は、今から145年前の明治2年9月中野町の職人柳川氏が制作しています。手彫りの見事な太鼓です。この歴史ある和太一太鼓台の総代川端康弘のもと、平成30年の支部長横尾和人が仕切ります。本日は勇壮華麗な差し上げをご覧ください。それでは和太一太鼓台にお花の贈呈でございます。面取町新浜太鼓台、屋号は牛尾です。飾り式は愛媛県指定無形文化財山下八郎の父山下茂太郎の遺志の手によるものです。金糸の間に輝く純銀製の洋楽が特徴です。100年以上の歴史を持つ伝統ある叩き太鼓の響きとともにご堪能ください。それではお花の贈呈です。続いては面取町中下太鼓台、屋号は円久です。平成元年に新調し、平成と共に歩んできた太鼓台です。飾りは平成7年に讃岐藤田刺繍店で制作、
平成24年に発揮を新調し屋号を訳しました。屋号の縁起は赤いキリンのことであり、中島は面取町の中ほどに位置し、宮本であることから中央を守護する縁起を屋号としました。これまで以上に地区一丸となった掛布の情熱をご覧ください。それでは中島太鼓台にお花の贈呈でございます。面取町平木太鼓台です。面取町平木太鼓台、屋号は桜、飾り式は愛媛県指定無形文化財山下八郎の意志の手によるものです。唐木は石川太鼓刺繍工房の製作、上受けには螺鈿細工が施されております。町内最大級を誇る二尺四寸の叩き太鼓の力強い響きと勇壮な掛布たちの共演をご覧ください。それでは平木太鼓台にお花の贈呈でございます。Thank you.